はいどうもこんにちは、ブーチャンネルです。今回はですね、デベロッパーノート出てたんでちょっと読んでいこうかなと思います。いろいろ出てましたね。はい、早速いきましょうか。まず1個目、スペシャルストーリー、歌唱コンテンツの企画案開発状況ということで、前回ねアップデート計画で出ていた話なんですけど、ニケのねやっぱりめちゃくちゃいい部分、ストーリーの深掘りというかね、しかもフルボイスでやってるみたいなんで、めちゃくちゃ楽しみだねこれ。まあね、ストーリーを楽しんでほしいっていうことで、なんかちょっと高難易度の戦闘が必要とかそういう要素もないっぽくて、でチャプタークリアの強制もないみたいなので、もう実装された瞬間全指揮官が見れますよっていうコンテンツっぽいですね。でさらにこのねスペシャルストーリーに関しては一番、開発を優先してるってことで、開発完了次第なのかな、アナウンスしてくれるみたいですね。次、フィールド遺失物の探索難易度の改善、これはずっと前から言われてるやつだね。見つけづらいと、舞台が、近くに来ると通知を受け取れるということで、今まで本当にもうぴったり止まらないとあのマークが出なかったけど、近くに行けばわかるよっていう風に改善されるみたいですね。で、シミュレーションオーバークロックについても出てますね。ベータシーズン終了して、はいはいはい、アンケートを準備しておると、はいはいはい、ということで今回ね皆さんやりましょうアンケート。あの結構ユーザーの意見聞き入れてくれるので、気になったところとかはねガンガンアンケートで答えましょう。なんかコラボとかも近々来るんじゃないかみたいな話も、ね、出てるんで、アンケートとかでね自分の好きなゲームとかね、アニメとかしっかり答えると、もしかしたらね自分の好きなアニメだったりが、コラボしてくれるかもしんないんで、自分はねちょっとサイコパスとかリコリコとかね、リコリスリコイルとか実装されたらいいなって思ってます。でちょっと話を戻すと、ベータシーズンの空白に関する事前案内が足りなかったので、お詫びにデイリーミッションのボーナスリワードイベントを実施しますどんなお詫びだよ、すごいな。スキル素材を中心に取った報酬を獲得いただくことが可能。あーなるほどね、スキル素材をここで獲得してねと。はい、そしてアリーナのクイック戦闘できる機能も開発中と。これ開発中らしいんですが、これ実装されたらめちゃくちゃ助かるね。はい、でその次は主要な改善項目ということで、成長関連の利便性改善、この辺は UI がちょっと見やすくなるよとか便利になるよっていう感じのこと書いてそうですね。はい、そして日本射撃場のダメージテスト環境の改善、様々な環境の部隊の組み合わせを研究できるようにすると、なんか前に特殊個体も射撃訓練できるようにしてほしいみたいな意見がねあったっぽいんで、そういう感じなのかな。はい、で次、イベントアーカイブのハードステージにクイック戦闘を追加。イベントハードのあのストーリーがついてない部分をスキップできるっていう話かなこれは。でランキングに関する改善事項、ソロレイドの挑戦中にランキング情報を確認できる。これ結構ねソロレイドガチってる人は嬉しいんじゃないかな。途中でね見れないのだいぶちょっと気になってる部分もあったのでいいですねこれも。ランキング得点報酬画面にランキング達成回数とフレームの個数が追加されます。ほう。しかしこれからもハイクオリティなカスタム要素を提供し続ける予定なので、競争やランキング達成に大きくこだわる必要はございません。いやこれね正直競争したいよって人もいるかもしれないんだけど、収集だったりとかそういうストーリーを楽しんでねっていうアプリスタイルなんで、いやでもねそういうアプリスタイルで売り上げ伸ばしてるのってすごいんだよね。他の人に勝ちたい、だからガチャを回すとかね、課金をして強くなりたいっていう欲って生まれると思うんですよ。でもそこを切り捨ててる、いやそうなんかねかっこいいね絶対儲かるはずなのに、そっちの方が儲けっていうよりはそっちのユーザーをやっぱ楽しませようっていうすごく感じられますね。はい、そして2月のアップデートイベントが始まると、パーフェクトメイドイベントね、バレンタインだね。恥ずかしがり屋のメイドと誰よりも正義感あふれるメイドがメイド 4U 舞台を訪れますと。なるほどね、はいはいはい、彼女ね。そしてスキルリセットイベントが来ますと、新しいボスクリスタルチャンバーがアップデート、新しいボス来るね。そして2024年のメインシナリオは地上探索が中心のテーマ。うわーこれ絶対巡礼者とかもガンガン絡んでくるだろうな。主人公たちの目標がガラリと変わるみたいな話も出てたんでめちゃくちゃ楽しみ。2月末にはその物語の始まりとなるチャプター27、28が、ロストセクターとともにアップデート予定と。うわ楽しみ、もうすぐよ2月末なんて、早く
見たいですね。で最後に、完璧なディレクターと開発チームではありませんが、言葉では表現し尽くせないほどニゲに対する愛情はいっぱいです。発展し続けることで皆様に素敵なゲーム体験をご提供できるよう最善を尽くしてまいります。このような気持ちが伝わるように、そして指揮官の皆様にゲームを超えて感動をお届けできるように努めてまいりますと。いやー、いいね。うん、いや全然、まあ完璧なんてねないですから。まあね、運営さんは最善を尽くしてくれてるんでね、毎度毎度全然もう気にしないでほしい寒い日が続きますが、お体に気をつけて、今年も健康で幸せな一年となりますよう願っております。いつもねこの最後にが丁寧なんだよな。いやー、というわけでいろいろ出てましたね。マジで楽しみだわ。特にね、ストーリーと、まあ個人的にはアリーナのスキップ機能が楽しみかなって思います。楽しみっていうか、まあ便利になるなっていうのが楽しみですね。ということで、今回はデベロッパーノートを読んでいきました。よろしければね、チャンネル登録、高評価押してってもらえると嬉しいです。ではではまた次回の動画、もしくは生放送でお会いしましょう。またね。